あん？かまととぶりやがって。お前に口汚さを批判される日が来るとは夢にも思わなかったぞ。下界へ出ようなどという考えはお捨てなさい、リカ。それにピラーはあなたが思っているようなものではありません。諦めて沼へ戻るのです。下界へ出ようなどと私がいる限り、その願いが叶うことは決してないのですから。ふん、果たしてそうかな。沼さえ近くにあれば、私がお前なんぞに遅れを取る道理はないんだ。いいでしょう。力づくというのはあまり好きではありませんが、やむを得ません。偉大なる森の魔女にして賢き者、マーリカよ。古き迷惑に基づき、そなたの願い聞き入れよう。樹齢千年、森の賢者たる聖なる大樹、長老樹です。今よりここは長老樹が認めぬ限り、何人たりとも先に進むことはできません。これ以上騒ぎを起こすのはやめて、おとなしく沼に戻りなさい、リカ。そなたたちが汚れし者だな、リカ様。危険でございます。ここは引くのが利口というもの。長老樹といえば森の賢者にして森の支配者、森の中で戦って勝てる相手では。燃えろ。リカ。娘が。燃えてしまわれましたね。千年の歴史も諸行無常、栄枯盛衰、あっけないものでございます。百鬼兵、今のクソ女の匂い覚えたか。あの女こそ諸悪の根源にして悪の魔王、憎き宿敵森の魔女マーリカだ。あいつの珍妙な仮面と上辺の言動に騙されるなよ。中身はゲスでドス黒い、とんでもない悪党なんだな、アルレッキーノ。はい、森の魔女様は大変素晴らしいお方。いや、とんでもない大悪党にございます。あ？お前はどっちの味方だ。私はリカ様の執事でございますゆえ。はい、メタリカだ。もういい。おい百鬼兵、試験に無事合格したお前に新たな使命ができたぞ。喜べ、いい知らせだ。もしこの使命が達成できたのなら、世界を沼で満たすのを待たずしてお前を解放すると約束しよう。沼の魔女メタリカの名においてここに命じる。森の魔女マーリカの見印を持て。